ブラザーズコンフリクト、ファッションピンク。じゃじゃーん、特別なビデオにようこそ。 It's time for Masaomi-san's special ending video. I hope you guys are super excited. I know it's been like, what has it been? Let me check. 7 months. Oh my gosh, it's been so long. I'm so sorry, you guys. Thank you for waiting so patiently for this video. If you don't know already from my Twitter or my community tab, I have actually been making my own game during that time. It's called My Love For You Is Evermore, and it's out now on iTunes and Google Play. I've just been pouring all of my time into that lately, but we recently hit some roadblocks here in March trying to get the game compressed because it's just getting too large with all the content that we're adding. And during that time, me and my business partner realized that we're just grinding far too hard on this. We had worked basically every single day for several months, and it came to a place where we were trying to meet these deadlines, overworking ourselves, and then we couldn't even meet the deadlines because of something that was out of our hands. And that's when we really took a hard look at what we were doing and realized that we needed to take more days off. While I'll still continue to be very busy with that, we are not gonna crunch ourselves like we were before, where it was literally every single day of the week we were working on it, on top of our other full-time jobs. Which of course left no time for ourselves, and in turn, no time for me to make videos either. So I've taken the month of April to decompress a lot, and now I just felt ready to come back. I really wanted to finish up this video for you guys. I actually recorded this several months ago, I believe it was in January, but I didn't do any sub over it or translation until now. Well, I'm about to do it right now as we speak. But this ending is super enjoyable. I really loved it. I know you guys are gonna love it. And I know you guys are really gonna love the epilogue because I pre-filmed that as well. I just need to do the voiceover and translations for you guys. But yeah, that'll wrap up Masaomi. And then we're going to play somebody else next, which I'm going to let you guys vote on as always. But for now, I'm sure you guys just want to jump right into this ending. So let's go. Okay, we are starting with Valentine's Day this week. どうしたんだ？そわそわして。え？そんなことないよ。まあ、今日が何の日かを考えれば、それも当然か。バレンタインに引き続き、思いっきりバレてるし。はい。こんばんは。あー、マサミさん。今、ちょっといいかな。 We have all the time in the world for you. はい、大丈夫です。はい、これ。バレンタインのお礼。わー、ありがとうございます。うん、この紙袋のロゴもしかして。どうしたの？そんなに固まっちゃって。これもしかして最近すっごい人気だっていう銀座のお店のものじゃないですか？ネットで調べたら美味しいって話題になっていたから行ってみたんだけど、ああ確かに店は結構混んでたな。行列ができるって評判のお店なのに、お仕事が忙しいはずなのにわざわざ買ってきてくれたんだ。That's a true Taurus man for you. That's right, his birthday just passed. It was the day before mine, April 24th. Happy belated birthday, Masaomi-san. 実はね、女の子へのプレゼントってどんなものを選べばいいのかわからないから、気に入ってもらえるか心配だったんだ。ああ、そんな Masaomi-san のそういう気持ちがとっても嬉しいです。ここのお菓子も食べてみたかったから、すっごく嬉しいです。それならよかった。ところで、その袋の中身マカロンなんだけどね、美味しかったよ。ええ、美味しかった？うん、実はね、君へのお返しを選んでいるうちになんとなく食べてみたくなっちゃってね、自分の分も買ってみました。マサミさん、嬉しいですね。うん、それでね、マカロンだけじゃ飽き足らず、焼き菓子も全種制覇しちゃったんだよね、つい。はい、全種制覇。次に行くときは
ケーキを買ってみるつもりなんだ。前から目をつけてたミルフィーユとフォレノワールは外せないと思うんだよね。冬限定のリンゴのコンポートも捨てがたいんだけど。でもやっぱり定番のショートケーキも食べてみたいし、クッキー生地のシュークリームも美味しそうだったんだよね。マサオミさん、何回も正解をつもりなんだろう。So cute。 まあ今のところこの店のお菓子は外れなしなんだけど、バレンタインの時に君が作ってくれたチョコにはかなわないな。僕はあれが一番美味しかったから。嬉しいけど、その言葉は恥ずかしすぎます。それじゃあ僕はそろそろ行くね。また明日。はい、おやすみなさい。おやすみ。チー、顔がニヤついてるぞ。え、そんなことないよ。マサオミからマカロンをもらっていたな。うん。人気店とやらの味、この私が一つ残らず食ってやる。メレンゲの塊を覚悟するがよい。ダメ、私だって食べたかったんだから。 That was so cute. I love how they added that Masami kept going just to eat things, because that's such a tourist thing to do, especially with sweets. If you're a tourist out there, let me know in the comments if you love to eat sweets too. And it's time for another mini family cutscene. These are so cute. 今日はみんなでトランプのババ抜きを知ってるんだけど、最後に残ったのはスバルさんとワトリちゃんで。僕絶対スバルには負けないもん。俺だって。さあスバル、どっち？じゃあこっち。ああ、ダメだ、そっちは。チューリー、じゃあ右。ふんふんふん。I love that Julie's in this one。 ワトルちゃんもチューリーも真剣なの分かるんだけど、完全に顔に出ちゃってるよ。でもやっぱり逆にするか。なんだとスバル、男なら一度決めたことを最後まで貫き通せ。なぜここで変えるんだ、この優柔不断男め。本当にこっちでいいの？こっちはババだと思うけどな、僕。たく、じゃあやっぱり右かな。 This is too cute。 あー、そっちは困るな、僕。よし、それだ。もう帰るなよスバル、男ならそれを引くのだ。スバル早く、どっちにするの？わかったよ、じゃあこっちで。こっちでいいの？変更なしだよ。ああ、じゃあ取って。あ、はいはい、ほらよ。はい、残念でした。じゃあ今度は僕が取る番ね。どっちにするんだ？ジュリリンはどっちだと思う？私は右が怪しいと思うが。そっか、左か。違う、右だ。私は右と言ったんだ。ほら早くしろ。じゃあジュリリンを信じて左にする。違う、右だ。私を信じるなら右だ。はい。ああ、やった、揃った。え、これ僕の勝ち。スバルンビリー。はいはい、俺の負けね。やった、やった、ジュリリンありがとう。まあ私も本当は左だと思っていたが。スベリさん、ワトリちゃんの表情を見てわざと負けてあげたんだよね。
でもあの真剣なワテレちゃんに勝つことなんてできないもんね。 That was my favorite mini family cutscene we've gotten thus far. So cute. It makes me a bit more interested in Tsuburu as well, I have to say. I wasn't very interested in him before that scene. Okay, so now from this part on, from April 8th to April 11th, it's a scene we've already seen before. It's where Emma enters her final year of high school. They talk about entrance exams and how well she's been doing. They also clown on Yusuke for his poor grades, and as if Yusuke doesn't have it hard enough, he learns Futo is going to be at school with them from now on in the following scene. If you haven't seen it yet, you can check out my finale for Tsubaki from 1227 to 2436, and it covers and translates those scenes for you guys. My name's Masaomi, and I'm the oldest. 夕食の準備もだいたい終わったし、あとは盛り付けるだけかな。右京さん、私、先に盛り付けを始めちゃいますね。ええ、お願いします。ねえねえ、京丹、お姉ちゃん。どうしました、渡る。夕食はもうすぐですよ。お腹が空いたのはわかりますが、向こうでもう少し待っていなさい。違うの。今日は僕も夜ご飯の準備お手伝いする。随分と珍しいですね。何かあったんですか？ He's like, you're normally so ungrateful. What do you mean? 学校でね、家のお手伝いをして内容を発表するっていう宿題が出たの。そういうことでしたか。とはいえ、準備はほぼ終わってしまいましたが。ああ、ウキュさん。もしよかったら、ワトリちゃんに盛り付けのお手伝いをお願いしてもいいですか？そうですね。まあ、それくらいなら、ワタルにもできますか。うん、僕盛り付けする。ワトリちゃん、張り切ってるな。じゃあ、ワトリちゃん、私と一緒に盛り付けしてね。まずは大きめのお皿を出してと。大きいお皿はね、あそこでしょ、食器棚の一番上。僕が取るね。大丈夫？ワトリちゃんに届かないかもしれないから、私が取るよ。大丈夫大丈夫、椅子を使えばこれくらい僕だって取れるもん。ああ、今日はワトリちゃんのお手伝いもんね。そう、それならお皿はワトリちゃんにお願いするね。うん。椅子の上に乗ってワトリちゃんはお皿を取ろうとしているけど、もう少しで届きそうなのに。ワトリちゃん大丈夫？無理はしないでね。ちょっと危なかしいな。あ、取れた。ワトリちゃん、いったワトリちゃん、ワトリちゃん大丈夫？腕から血が。ワタル、破片で切ったんですね。出血がひどい。すみません、私がちゃんと見ていなかったから。あなたのせいではありません。とにかく私は救急車を呼びます。あなたはマサオミ兄さんを連れてきてください。部屋にいるはずなので。はい。お姉ちゃん、京丹の言う通りだよ。お姉ちゃんのせいじゃないからね。僕このくらい平気だよ。ごめんね、ワタルちゃん。体能少しだけ我慢してて。今マサミさんの呼んでくるから、すぐにマサミさんが直してくれるよ。マー君か？でもマー君は違う。ねえ、なんだかすごい音がしたけど、一体どうしたの？あ、マサミさん、マサミさん、ワタルちゃんを助けてください。え、何を言って。なんで血がこんなに。マサミさん、あれ、そういえばマサミさんって血が苦手だったよな。マサミさん、あ、やっぱりマー君が倒れた。 Dude, how is he a doctor? I don't understand. 大丈夫ですか、マサミさん。大丈夫。あれ、みんなキッチンに集まってどうしたの？アスさん、あ、
大ごとみたいだね。渡る？大丈夫？あっくん。今日には、救急車を呼んでるんだね。はい。わかった。じゃあ僕らもできる限りの傷の手当てをしよう。まさに、僕らも手伝うからどうすればいいか教えて。ああ。まさに？I think we just slapped Masaomi. お姉ちゃん！Masaomi さん、お願い！しっかりしてください！あなたが渡るちゃんを助けてあげないでどうするんですか？渡るちゃんにこれ以上痛い思いをさせないで。そうだよね。僕がやらないとダメだよね。ごめんね、渡る。マー君。あずさ、リビングの救急箱の中に包帯とガーゼがあると思うんだ。それ全部持ってきて。それから渡るの汗を拭いてあげたいから水に濡らしたタオルも。わかった。渡る、動ける？ソファーに横になろうか。うん。まずは血を止めるからね。それから病院へ行こうね。わかったよ、マー君。いい子だね。マサオミ兄さん、救急車すぐに来るそうです。ありがとう。今日ねえ、渡る、血を止めるために腕の付け根をギューってするけど我慢できるかな？できるよ。うん、じゃあ少し頑張ってね。それからのマサミさんは時折ワトルちゃんの励ましながら鮮やかな手つきで処置していた。ウギョさんもアスさんももちろん私もそんなマサミさんに見入ってしまった。兄さん、お疲れ様でした。救急隊員の方が処置が適切だったので大事には至らないでしょうと言ってましたよ。そう、それならよかった。ところで渡るの付き添いが1名必要だと言われましたので、私が一緒に行ってきますね。僕が行くよ。マサ兄は休んでいれば。そうですよ。兄さん、顔色があまり良くないですし、休んでいてください。そんなことないよ。全然大丈夫。あれ、目の前が暗くなって。マサオミさん、マサオミさん、しっかりしてください。一仕事終えて気が緩んじゃったのかな。あ、救急隊員さん、すみません。今から患者を1名追加することはできますか？こうして無事にワタルちゃんの処置を終えたマサオミさんはそのままワタルちゃんと2人一緒に救急車で運ばれていた。I like this CG。 気がつきましたか？ここは病院です。マサミさんも渡りちゃんと一緒に救急車で運ばれちゃったですよ。なんだか情けないところを見せちゃったね。マサミさん、ちょっと元気がないみたい。なんて声をかけよう。Can you just say at least water is okay? Or no, as in like, no, you're not pathetic. I think we should go with that one.そんなことないです。情けなくなんかありません。だって、ワタルちゃんを助けてくれたじゃないですか？ワタルを助けたのは君だよ。私も何も知ってません。ワタルちゃんが無事だったのは、処置を知ったマサミさんのおかげです。でも、あの時君が声をかけてくれなかったら、きっと僕は何もできなかったと思う。ありがとう。マサミさん、やっぱり僕の心を動かすのはいつだって君なんだな。ねえ、さっきからずっと考えていたことなんだけど、このままじゃダメだよね。え？血が苦手になってからというもの、それも仕方のないことだと受け入れて何もしてこなかったんだよ。でもそれじゃダメだよね。僕は医者なんだから。
どうして今まで克服しようとは考えなかったんだろう。マサミさん、克服って？以前君にも話したことがあるけど、僕は弟たちに何かあった時に救えるよう医者になったんだ。でも今日、君がいなかったら渡るを救えなかったかもしれない。それじゃあ僕が医者になった意味なんかないよね。だからこれからは苦手なことにきちんと向き合いたいって思うんだ。マサミさん。そしてできればこんな僕だけど君に見ていてほしい。君のそばで変わっていきたいんだ。マサミさん、私でいいんですか？君以外には考えられないよ。はい、ちゃんと見ています、マサミさんのこと、ずっと。うん、よろしくね。でも血が苦手じゃないマサミさんって少し変な感じですね。え、何そのいきなり出鼻をくじくような言葉。冗談ですよ、すみません。でもこれでもし私が怪我をしたとしてもマサミさんがちゃんと治療してくれるってことですね。え、それはちょっと。あれ、治療してくれないんですか？そういう意味じゃなくて、君に怪我なんてさせないよ。え？君のことは僕が守ってみせるよ、必ず。マサミさん。って、あれ、なんで赤くなるの、そこで。だって予想もしない答えだったし。ん？でもとても嬉しいです。うん。マー君、大丈夫？渡る、病院では静かにしなさい。だって渡る、元気そうだね。安心したよ。うん、怪我したところね、チクチク縫ってるんだって。だからもう大丈夫だよ。これからお家に帰るんだ。マサオミ兄さんはその点滴が終わるまで帰れないそうですよ。まあそうだろうね。というわけで私は渡るを連れて先に帰ります。申し訳ないのですが、あと少しそこの不甲斐ない兄に付き添っていただけますか？不甲斐ない、わかりました。でも右京さん、マサミさんが不甲斐ないなんてことは。マー君、不甲斐ない。ところで不甲斐ないって何？でもマー君、僕の怪我を治してくれてありがとう。僕、マー君がお兄ちゃんでよかった。渡る、では渡る、帰りましょうか。うん、じゃあね、マー君、お姉ちゃん。病室を出ていく渡るちゃんのマサミさんのじっと見ていた。天敵の管が通っている方の手がキュッと握り拳の形を作っていることに気づいて、ずっとこの人のことを見ていたい。 That was so good. That had so much great character development in that scene. And I know we've all been wondering, wow, the heck is he a doctor when he's afraid of blood? So I'm so happy that he's gonna try and get over this. And not only just for his brothers, but also for Emma. So cute.先に布団に入っていて、電気を消すから。ありがとうございます。うん、じゃあ電気を消すね。はい。ん？あ！キャー！マサミさん、大丈夫ですか？ごめんね、何かにつまずいて。何回この体勢って、十字以下だけど、押し出されているの？顔が近い。ごめん、今どこから？はい、マサミさんの動機がかかって顔が見られないよ。
な、今唇が触れたので。ごめん、起き上がろうとした時に今度は体勢を崩して。いえ、ちょっとびっくりしました。うん、僕も。So cute. I love when he makes a space. うー、私きっと今顔が赤と暗くてよかった。じゃあ、マサミさん、おやすみ。ねえ。はい。今の嫌ではなかった。ええ、今のって。一瞬だったけど、僕、したよね。マサミさんがすぐ近くにいて、心臓が破裂しそうなくらいなのに、こんなことを聞かれたら、もうドキドキしすぎて、胸が苦しいよ。ねえ。嫌だなんて、そんな。そう。本当に？はい。よかった。こんな状態でこんなことを言うの卑怯なのかもしれないけど、ごめんね。もう一度だけ触れたいんだ。え？マサミさん。ごめん。いい大人が抑えきれないなんて。渡るだってもっと分別があるよね。本当にごめんね。もう何もしないって約束するから。おやすみ。それでマサミさんの目を閉じてしまったけれど、なってないように思った。私も同じように目は閉じたけど、ずっと心臓の音がうるさくて、なかなか寝つくことができなかった。味付けは、これで大丈夫かな。マサミさん、今日も遅いな。今日は夜勤じゃないって言ってたはずなんだけど。ここのところ錬金がついているみたいだし、心配だな。ただいま。あ、おかえりなさい、マサミさん。あれ、まだ起きてたの？マサミさんがお腹を空かせて帰ってくるかなって思って夜食を用意していたんです。そうだったんだ、ありがとう。僕も何か食べるものがあればいいなと思ってこっちに上がってきたんだよね。夜食いただいてもいいかな？はい、もちろんです。今用意しますね。うん、美味しい。よかった。君は本当に料理が上手だよね。そうですか。うん、いいお嫁さんになると思う。ありがとうございます。君の手料理があればまた明日からも仕事が頑張れそうだよ。大げさですよ。本当の気持ち。でも最近本当にお仕事が忙しいみたいですね。体調とか大丈夫ですか？ああ、それはもう。嘘、最近のマサミさんは目に見えて無理してる気がする。どうしたの？そんな難しい顔をして。マサミさんが忙しいのもわかるし、頑張ることも大事だと思います。でも、マサミさんが倒れちゃったら、病院でマサミさんの待っている子供たちはどうすればいいんですか？え？そんな風に無理して笑えれると心配なんです、すごく。また怒られちゃったね。あのね、最近帰りが遅いのは、まあ忙しいっていうのもあるけど、小児科での勤務が終わった後に少しの時間救命センターで手術の見学をしているせいでもあるんだ。救命センター？手術の見学？救命センターは一刻を争う患者が多いからね。その分手術も多いんだ。
勉強になることも多いし、何より血になれるには一番の環境だから。それって変わりたいんだ、僕は。君にふさわしい男になりたい。マサミさん、多分その最近僕が無理しているように見えるのは、疲れているんじゃなくて血を見て気分が悪くなっているだけなんだ。なんだ。ごめんね、余計な心配をかけさせてしまって。でも君にそんな風に言ってもらえることも僕はとても嬉しいんだよ。ねえ、前に君のことを家族であり妹であり僕の大切な人だと言ったことがあるけど、あれ撤回してもいいかな？え、どういうこと？そんな不安そうな顔しないで。違うんだ、つまりその大切な人だっていうのは変わらない。でも家族じゃなくて僕の恋人としてずっとそばにいてほしいって思ってるんだ。恋人？うん。いいんですか、私で。君じゃなきゃダメだよ。ねえ、去年の冬母さんがお見合いの話を持ってきたことを覚えてる？ドキッとした。カナメさんにはワテルちゃんと一緒にこっそり偵察へ行ったからよく覚えてる。はい。結論から言っちゃえば、あのお見合いは断ったんだけど、あの時にさ、結婚をしたら家を出なくちゃいけなくなるなって考えたんだ。そうするともし弟たちに何かあった時に駆けつけることができなくなるんじゃないかって。そう思うのと同時に君に会えなくなってしまうのかなって、そう思ったんだ。私に？まだ君と恋人になりたいとかそういうのを考えたことはなかったけど、でも心の奥の方で確実に気持ちがあったんだね、君のことを思う気持ちが。覚えてるよ、あの時マサミさんが好きな人がいるからと言って断ったこと。あの言葉の中で少しだけ私への気持ちが入っていたってことなの。胸がいっぱいになった。まさかこんなことを言ってもらえるなんて思っていなかったから。嬉しいです。私も恋人としてマサミさんのそばにいたいです。本当に？本当です。よかった。あのね。何ですか？一生懸命平静を装ってるつもりだけど、今かなりドキドキしてるんだ。それは私もです。そうなの？あんまりそうは見えないな。ひどい。もういっぱいいっぱいなんですよ。だったら確かめさせてほしい。え？ドキドキしてるかな？してます。 I just have to look at it for a moment. This is so cute. Masami-san is so precious. うん、そうだね、してる。ねえ、君が好きだよ。マサミさんの唇が近づいてくる。私の瞳にマサミさんがいっぱいになったところで、私はそっと瞳を閉じた。ゴン？だ！マサミさん、おでこ赤！
それはさすがにちょっと笑いすぎ。だっておでこぶつかるとかおかしくて。こっちは痛みと恥ずかしさで必死なんだからね。あまりにもマサミさんらしくて、心に愛しさが募っていく。愛しきり笑って、そして言葉がシーズンとこぼれてた。マサミさん。ん？私もマサミさんが大好きです。Oh yeah, that's it. Oh my gosh. I love this song. That was so cute. Oh my gosh, you guys, I can't believe it's over. Well, it's not actually all the way over because guess what? We have an epilogue for Masaomi, just like we did for Tsubaki. And Masaomi's epilogue is pretty amazing. Let me just tell you that. You guys are gonna love it. I hope I can have it up within the next 2 weeks, maybe less. Gonna try my best. But yeah, in the meantime, I need you guys to vote in the comments below for who we're gonna play after Masaomi-san. I'm gonna put my strong vote in for Kaname because he is so cute. I have him on my phone screen right now. I'll put a picture on the screen. But of course, it is up to you guys. I will play whoever you guys want. I have the names up here on the screen. And also, if you want to learn more about each of these characters, you can go ahead and visit my video for my finale of Tsubaki. And I go into detail about all of them. So yeah, I'll put that link in the iCard above and in the description box below. But yeah, I thought this was super cute. I hope you guys did too. Let me know in the comments what you thought of it, as well as who you're going to be voting for next. And yeah, I'll see you guys in Masaomi's epilogue in a couple of weeks. Bye!